俺はオーター太し、人生を踏み外す覚悟を決めた無様な男だ。昨日俺はふとしたことから妻の不貞に気づいてしまった。なんだこれは。 LINE の中であいつは俺のことを ATM と称し、子供ができた時にと貯めておいた貯金に手を出して真男に貢いでいたのだ。普通ならこれを証拠に離婚と慰謝料というコースだろうが、社会的破滅だけでは俺の気は収まらない。奴らを地獄に送らなければ死んでも死にきれん。そう、妻と真男の殺害を決意したのだ。とはいえ、直接手を下すには俺は貧弱に過ぎる。そこで殺害方法については大好きな推理小説を真似ることにした。推理小説の毒薬といったら青酸カリだろう。そうと決まれば、まずは青酸カリについて調べねばならない。取り急ぎネットで検索をかけたのだが、なんじゃこりゃ。その結果は予想だにしないものだった。なんと推理小説やドラマで言われている青酸カリの情報、その多くが間違いだったのだ。嘘だろ。青酸カリで人を殺せると信じ込んでいた俺には衝撃的な真実が並んでいた。青酸カリの正式名称はシアン化カリウム。主に金属の錬金や有機合成に利用される化学物質で、昔はメッキ工場などでよく使われていた。この青酸カリだが、現在ではサスペンスや推理小説で毒殺に使われる方が有名だろう。なんか苦しい。このベタな毒殺シーンをみんな見たことがあるだろうが、なんと実はこの薬品、毒殺にはかなり不向きなのだ。推理小説では青酸カリが混入した飲み物を被害者が飲んで悶絶死する描写がよくあるが、毒を持ったわね。何のことかしらね。実はこれはありえない。青酸カリは無味無臭ではないのだ。なんか臭いなこの紅茶。そうかな。飲む前に誰でも異常な匂いに確実に気づく。青酸カリは収穫前のアーモンドのような甘酸っぱい匂いがするのだ。これは猛毒の青酸ガスの匂い。嗅ぐだけで危険だ。味も杏仁豆腐のような風味にアルミホイルを舐めた時のようなメタリックな味がする。つまり口にしても気づくのだ。またシアン化化合物は非常に分解しやすい物質だ。よくある紙包装で飲み物にサラサラは無理か。これは簡単じゃないな。こいつは外気にさらすと二酸化炭素を吸収反応して、どんどん無毒な炭酸カリウムに変わっていく。この時点で対外毒殺用としてはアウトなのだが、何より問題なのはこいつで人を殺害するために必要な量である。マジか、すごい量がいるじゃないか。シアン化化合物の致死量は 60kg の成人男性を確実に殺害するには 3g が必要らしい。いや、ハードル高すぎるだろう。 3g といえば1円玉3枚小さじ1杯分である。分解されていない新鮮な青酸カリという条件もつき、専門的な保管方法が必要となる。アーモンド臭がする上にメタリック杏仁豆腐味、そんなものを。例えば飲料に 3g 混ぜ込んで気づかずに全て飲み干すやつなどいるはずもない。しかもターゲットは2人だ。いろいろ調べたところでテンションが下がった。同時に頭も冷えた俺はバカな考えを取りやめることにした。あんな奴のために人生棒に振ることないよな。やめた。しかし。なあ、家でやって本当にいいのかよ。いいのよ。どうせあいつは会社行ってるし。旦那が働いてるのに浮気とかひって。奴らの声を聞いた瞬間、俺の視界は真っ赤に染まった。ふぅぅぅぅぅぅ。気がつけば包丁で二人を刺しまくっていた。貧相な俺によくもまあこんな力があったものだ。当然こんな騒ぎになれば近隣の住民は気がつく。殺人の現行犯で逮捕する。俺は放心状態だったところを誰かの通報で駆けつけた警察によって逮捕された。俺がしでかしたことは大々的にニュースとなり、拘置所にいる間に会社はクビ。被告を懲役20年の刑に処す。裁判ではこんな判決だった。二人を殺した割には軽いらしい。情状酌量があった。妻と真男を手にかけたことに関して後悔はない。ただ悔やむことがあるとすれば、もう少しスマートなやり方をすればよかったな。推理小説マニアとしてはこれだけが心残りだ。これも青酸カリの残念さが悪いんだ。